さあ今日のトイウォーズは今までのお話に出てきた名キャラクターたちをみんなに紹介しよう。赤い大帝ともあろうものがちゃんちゃらおかしいですな。ディセプティコンのナンバー2スタースクリームだ。いつもメガトロンを倒して自分がリーダーになろうと企んでいるがことごとく失敗している。しかしその戦闘能力はバカにできないぞ。スタースクリームは小物のパワーで新しいボディを手に入れた。旧友のジェットファイヤーとの因縁の対決をご覧いただこう。おもちゃの大戦争の後、ネストによるディセプティコンの残党狩りで命を落としてしまったようだ。だが、幽霊になっても大暴れだ。お先生、どうしましょう。はい、私の先生です。出産を始めましょう。グラッグラッグラッ。おっと、こいつはウルトラマンコスモスだ。トイウォーズでは産婦人科医として登場しているぞ。とんでもないヤブ医者だが、この町には産婦人科医が彼しかいないので仕方なくみんなコスモスを頼っているのだ。先生、電話なんかしないで早く来てください。また後で電話するから。バイバイのぞみ。バイバイのぞみ。ギャー、うっせーよカス。のぞみの声が聞けねえだろうが。かなりの愛妻家のようで、いつもテレパシーで奥さんに電話をしているぞ。奥さんの目撃例はないが、噂によるとハムスターだったり大食いキャラだったりするらしいぞ。大熱くん、ちょっとちょっと、おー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 、ちょこちょこちょこ、ヨウさんだよ、ヨウさんだよ。ジャングルの奥地に住むヨウさんとリツコさんの登場だ。食欲旺盛でパワフルな野獣のような連中だ。彼らの活躍ぶりをご覧いただこう。ご飯まだ、早くあのうんこみたいなザザイを捕まえて。もうさよなら。なんだこの気違いは。ロケットパンチ。こんな彼らだが、次に紹介するこれまたとんでもない奴らに殺されてしまったのだ。そう、エコテロリスト、グリーンビーンズオブシードッグだ。我らグリーンビーンズオブシードッグ。グリーンビーンズオブシードッグはジャガイモに高度な知能があると信じており、ジャガイモを食べる人々に次々と襲いかかった。脱色ポテトサラダにソルロじゃ。ところがである、そうさせるか。ジジイ、ショコタンだ。え、どこ。おい、ショコタン、こっち向いてー。グリーンビーンズオブシードッグよ、皆殺しにするのだ。調子づいた彼らは凶悪なディセプティコン軍団に喧嘩を売ってしまったのが運の尽き。それではグリーンビーンズオブシードッグとディセプティコンの戦いをご覧いただこう。アタック。We'll be right back.
ンバーの大半が死んでしまったようだが、リーダーである西郷はどこかで生きているらしいぞ。だって見てよこれ。これが見てたらハマっちゃったんだ。何度見ても面白いな。ストリークの登場だ。フルネームはシルバーストリーク。オートボットの狙撃士で、プライベートではインターネットの動画を見るのが好きらしい。だがたまに動画の見過ぎで怖い夢を見ることもあって、友達のガードシェルからは心配されているぞ。なかったっけ。おお。彼はどうやらおもちゃの大戦争で戦死してしまったらしい。やんやんやんや。おい、就活の役に立つんじゃないのかよ。アームドライバーのラグナの登場だ。本来彼はヒーローのはずなのだが、本人はすっかりそのことは忘れてしまっているらしい。危険が迫ると他のヒーローを呼ぶ始末。誰か助けてくれ。おもちゃたちの間では街で一番ノリの軽い男として知られているらしい。聞いたぜクロール、彼女ができたんだって。お正月はやっぱり産婦人科だよな。彼もおもちゃの大戦争に参加していたのだが、その戦いでは生存が確認されているが、その後のネストとディセプティコンの残党との戦いにおいて行方不明になってしまったらしい。お前らしくないじゃないか。明日になればきっと何かが変わるさ。ラムジェット、ディセプティコンのシーカーズの一人だ。なぜかミュージカル風の演出で人を励ましてはいるものの、彼に善意はない。ただ単にミュージカルに憧れているだけなのだ。お前がどうしようもない抜き作のコンコンチキで嘘つきで救いようのないのたりになったとしても、言い過ぎだぞ。目を張って歌うの。人生嫌なことだってあるさ。そんな彼もネストによるディセプティコンの残党狩りで殺されてしまったようだ。マイリーマイリーな、スマイリージムだ。な、スマイリージムだ。スマイリージムの登場だ。おもちゃ界最高のスーパーコメディアンだ。彼の看板番組スマイリージムショーはおもちゃ界の若者たちに多大なる影響を与えているようだ。今でこそスーパースターの彼だが、実は昔はいじめられっ子だったらしい。しかし彼はミッキーと出会い、彼の元で修行し一人前のコメディアンになったのだ。ちなみにそのいじめっ子というのはこのガンダムだ。よう全国のカスども、俺はガンダムだ。とても性格の悪い元不良、一度はジムからスーパースターの座を奪ってしまったが、ジムは彼にリターンマッチを申し込む。それではジムとガンダムの因縁の対決をご覧いただこう。いきなり卑怯な。ガンダムパンチ。ガンダムビーム。ガンダム交換日記。楽しみ。
がやられたぞ。ということは、やったー、チームの勝利だー。やったー、みんなありがとう。おもちゃの大戦争ではガンダムはディセプティコン側についたが、どうやら戦死してしまったようだ。我々は人呼んで遭難だ学会。カルト教団遭難だ学会の教祖沼田大作だ。このとてもうさんくさい作はカルト教団遭難だ学会を作り、多くの信者たちを率いているのだ。この遭難だ学会は政界にも多大な力を及ぼしているらしいぞ。さあ皆さんもご一緒に遭難だ。はい、遭難だ。遭難だ。はい、遭難だ。遭難だ。素晴らしいわ。スコリルス。そうなんだ、そうなんだ。どうやら彼はスマイリージムやガンダムの同級生でもあるらしい。分かっているよ、ちゃんと返すつもりだった。今日最後に紹介するのはこのバンクドック。彼は陶器の貯金箱だ。もともとは目立たない一般市民でしかなかったが、戦後は莫大な富を得て混乱した社会において裏社会の帝王となったようだ。だがそれと同時に中二病を患ってしまったようだ。さようなら、かりそめの家族よ。俺の心がこの欲望の権化によって汚されていく。体が陶器でできているのでとても壊れやすい。右足は完全に粉々になってしまったために今は義足をつけているぞ。今後我らがネストにとっても強大な敵になることは間違いない。さあ君のお気に入りのキャラクターは出てきたかな。トイウォーズにはまだまだ多くの個性的なキャラクターがいるんだ。いっぱいすぎてとてもじゃないか今回だけじゃ紹介しきれない。他のキャラクターはまた別の機会に紹介しよう。それじゃあこれからもトイウォーズを応援してくれ。